みの木森林公園到着しました。受付終わった。B ルートの F5 番。D 真ん中。あ、間違えた。いいじゃない。F の5か。今日のサイトは F の5番っていうところです。トイレと炊事棟に挟まれた、まあまあいい感じです。ここは水道といろりとテーブルがあります。こんな感じ。こんな感じ。で、ここトイレ。で、隣のサイトがあって、こっちが炊事棟です。雷鳴ってます。テント張るのちょっと待とうかな。それとも降る前に張った方がいいのかな。張る向きも迷ってます。